じゃあ今日はタラをさばいていきます。まずはタラのこの表面のぬめりをたわしとかでぬめりを取っていきます。水をこう流しながらこうたわしでこすっていくと比較的きれいに。タラは本当にもう捨てるところがほとんどないんで、この洗うところが結構重要なポイントです。買う時のポイントで鮮度がいいものだとやっぱり目がものすごい綺麗です。これも買う時の一つのポイントですね。よく食べられるタラはだいたいマダラとスケトウダラで、よく白子ポン酢とかで食べるタラはこのマダラの方になりますね。スケトウダラは比較的リーズナブル、味はマダラがやっぱり一番うまいですね。で通常魚をおろす場合はだいたいこのカマの方からこうおろしていくんですけど、タラはこの白子が超重要なんで腹から先に裂いてきます。でお腹裂く時なんですけど、肛門のところから包丁を入れるんですが、この包丁を入れる際にこう入れていくとこの刃の方で白子を傷つけてしまうんで、こうやって逆さ包丁、こっちの刃のついてない方をこの白子側にして包丁を入れていきます。そうするとこういうふうに白子がこうあるので、ちょうど刃がこっち側ついてないんで白子がこう傷つかずに切ることができます。でここまで切ったら次はこのカマのところに包丁を入れて、この時もここに肝とかがあるんで傷つけないようになるべくこの1枚だけをこう切るような感じで上に持ち上げて、でちょうどこの食道のところを切り落としたらこのまんま引っ張ってもらえば内臓が全部ひっついて取り出すことができます。白子が一番貴重なんできれいに取っていきます。ほとんど白子ですね。これは肝で、これが胃袋です。はい、でこれは鍋とかで食べてます。肝はたら汁とかにする時の、味噌と溶いたりとかしてめちゃくちゃうまいです。この内臓を取り出したこのお腹の中はきれいに洗ってください。ちょうどこの背骨とか腹骨とか真ん中の骨のこの中にこうやって血合いが、これを取るか取らないかで、これはもう間違いなくおろす前に必ずこれついたままおろしちゃうと、身の方にこの血がついちゃって、で魚が臭くなっちゃいます。このぐらいになるまで洗ってください。次にこれエラを外します。これがひっついてるんで、ここに包丁を入れてここを外してください。ここを外したらこの付け根のところを外してでエラを取ります。これは食べれません。こっち側のカマをこれから包丁を入れてこのカマを外します。これを切るときに骨と骨の軟骨のところにこう包丁を入れるとサクッと入る。軟骨のところを見つけたらあとはスパッとこう切れます。身を下ろしていきます。まずは背中の方から皮3ミリあとはこう中骨に沿ってこう包丁を入れていきます。で次に今度はお腹の尻尾の方から包丁入れます。ここも同じように最初1センチぐらいのところで切ったら次に中骨に沿ってで最後この中骨のところに沿ってこういうふうに切っていきます。
でタラなんですけど、普通の魚と違うところが、普通の魚はこのままこう切っていけばいいんですけど、タラの場合この中骨のこの骨がここまでついちゃってるので、ここまでこう普通の魚こんな骨がこの長いないんですよ。だからさーっと引けるんですけど、タラの場合はここまで来たらもう一回こっち側に戻って、でこうやってさらにこう骨に沿ってこういってください。そうするとここでようやくこうやって切れます。骨がなんていうんですかね、こう T の字みたいにねこうなってます。はい。こっちも同じように。で3枚おろしですね。おろしてから鱗取ってんじゃんこいつ。通常ほとんどこれタラの場合本当に白子と肝とでチリ鍋って言って昆布だしでポン酢で食べる鍋っていうのがもうこの時期冬になると食べるんですけど、今日はちょっとそれじゃ面白くないので極上タラでフライドタラバーガーを作ります。卵いきます。今回は高級に生パン粉でいきます。よっしゃいった。これでいこう。わお。おい完成。うまそうじゃん。試食しましょう。っていうかこれここまで口開かねえけど、分厚やばいっすね。でもアメリカのハンバーガーこうだよね。はい。うまい。味うまいこれ。魚が良すぎて臭みが全然しないんだけど。うまっ。照り焼きバージョン。これ魚なくても麺にあんなことないな。魚だったら普通の野生バーガーになっちゃう。うん。これだったら子供も食うな、これ照り焼きバーガー。ありっすか。うん。子供も魚が食えると。うん。まずうまいや、自分もちょっと食べてみます。どう？おいしい。いつも食べてるフィッシュバーガーとは次元がちょっと違いますね。違うね。うん。いや、玉ねぎ入れたのは失敗かなと思ったけど、全然問題ないね。うん。よかったら試してください。ありがとうございました。